ねえ、今日はロドスに何をもたらすつもり？これまで通りかしら。皆さんこんにちは。おゆきチャンネルのおゆきと申します。今回の動画は限定オペレーター W のキャラ紹介をしたいと思います。それでは早速見ていきましょう。1、キャラの紹介。イラストレーター、リリューク。W の生みの親はアークナイツプロデューサーの海猫氏。海猫氏はアーミアやケルシーの初期デザインも担当したそうです。声優、竹達彩奈。はい、最高です。基本設定。サルガズの傭兵は戦争の道具に過ぎない。しかし、自分の価値を教え、導いてくれた人はいた。それまでの W にとって、狂気は保身の手段でしかなかった。今の W は、狂気の仮面をかぶり、彼女が残してくれた理想を追う。背景紹介。内戦が続くカズテルに生まれたサルカズたちは、戦争に長けるも戦争に苦しめられている。サルカズのモチーフは一様に悪魔だが、具体的な原型は不明。背景の角からバホメット説やアストラル説がある。2、職業役割の紹介。軍隊攻撃スナイパー。射程を利用して待機中の敵を削り、また範囲ダメージで複数敵の殲滅に貢献する。3、ステータス分析。まずは基本ステータスからです。攻撃は同色において一番高く、カンストでは1000を超える。そのため、そこそこ硬い敵に対してもダメージは出る。一方、2.8 秒の攻撃間隔のせいで、軍隊攻撃スナイパーの通常火力に関してはあんまり期待できない。スキルの倍率が乗れば話は変わるが、詳しくは口述する。耐久は遠隔オペレーターの中で特段に強いわけではないが、素質と合わせて少し無理させても生き残れる。さすがは力戦の傭兵。コストは25、昇進1で27となり、昇進2で29となる。重い部類に属するため、ヴァンガードなしでの運用はややきつい。配置の順番は融通が効くので他よりは扱いやすい。攻撃範囲、前方 3×5 マス。特性、通常攻撃は範囲物理ダメージを与える。アークナイツの距離計算はマスを単位とする。1マスはつまり 1×1 の正方形である。軍隊攻撃スナイパーのダメージ範囲は直径1の円形となっている。それでは素質です。素質1。昇進1で獲得。配置10秒後 40%、昇進2で 60% の物理、術回避を獲得し、敵に狙われにくくなる。長い射程と合わせて W の生存力を底上げしている。先に遠隔を配置し、後で近接で竹取りするのが配置のセオリーだが、この素質のおかげで W の配置順はある程度自由。また、タイミングさえ注意すれば敵が近い危ない高台マスにも強襲できる。かといって回復なしでは長続きしないため、しっかりフォローしてあげよう。そして敵だけではなく味方にも狙われにくくなるので、アデサポートする際は優先ターゲットに注意しよう。また、回避付きとはいえ、素ではあのデバフには耐えきれず、さらなるフォローが必要である。素質2。攻撃範囲にいる敵はスタン状態であれば、受ける物理ダメージプラス 18%、素質強化でプラス 21%。W 自身のスキルは全部スタン付きで、そのダメージ判定にも適用するため、簡単で強い素質。広い射程を利用し、パーティー全員のよだめに貢献できる。一方、ダメージアップは元々のダメージに乗算をかける形なので、敵の走行からの影響はしっかり受ける。もちろん、スタン耐性を持つ敵には効かない。潜在、1から5です。元々のコストが重いため、コスト軽減は劇的には変わらない。攻撃強化に関しても、エクシアやシュバルツのバフの方が効果的なので、総じて潜在の存在感が薄い。私は好きなキャラだから貫突しただけです。それ以上の理由は必要ありません。それではここからはスキルの解説をしたいと思います。スキル1。榴弾を発射し、攻撃力 350% の物理ダメージを与え、3秒間スタンさせる。範囲は 1.2。チャージ重力で小回りが効くスキル。倍率も地味に高く、単独敵の場合、打点は3つのスキルの中で一番大きい。対空可能だが、メテオリーテの S2 と異なり、対空優先ではないことに注意しよう。スキル発動は攻撃間隔をリセットするため、通常攻撃、スキルの流れを意識するとより火力は出る。が、スタンメインでサポートスキルとして割り切った方がいいだろう。
参考として潜在強化後のレッドは16秒で再配置でき、S2 も3秒のスタンである。スキル2、次の攻撃が射程内に存在する配置可能なマスに120秒持続する地雷を配置することに変わる。近くに敵が通ると地雷は起爆し、280% の範囲物理ダメージを与え、2.2 秒間スタンさせる。8秒ごとに自動に地雷が生まれ、敵が来たら自動に爆発する。地雷のマスに他のオペレーターは配置できない。代わりに地雷を手動で撤退させられる。地雷は敵や環境からダメージを受けず、W が場にいないと消滅する。このスキルが一番魅力的なところは、敵が来ない空白機を地雷の準備に使える点にある。操作が苦手なドクターでも配置するだけで勝手に地雷源が出来上がり、あとは敵が苦戦する姿を眺めればいい。一方、索敵と爆発の範囲は 1.35 でそこそこ広いが、残念ながら対空は無効で、ステルス状態の敵にも通じない。索敵から爆発までは 1.5 秒がかかるため、猿数突撃兵に抜けられたり、犬1匹相手に地雷源が誘爆されたりする。敵の出方に気をつけて地雷源をうまく活用しよう。ダメージ効率で言えば、雑魚処理は無事に行えるが、エリートには S3 を使おう。最後は、地雷配置の優先順位について。範囲に敵がいない場合はランダムだが、敵がいるとその一番近いマスに埋める。複数敵がいると配置可能なマスに近い方を優先し、距離が同じなら狙われやすい特性を持つ敵を選ぶ。それでも同じなら青マスに近い順で地雷を埋める。上級者はその特性を利用し、うまくダメージ分配できる。スキル3、射程にいる敵を HP が高い順で4人まで選んで爆弾を設置する。爆弾は3秒後爆発し、攻撃力 310% のダメージを与え、5秒間スタンさせる。爆発範囲は 1.2、チャージ33の回転率が良好で、ターゲッティングは HP 依存で敵の特性に吸われない。瞬間ダメージに関して、このスキルより強いものはそうそう出ないだろう。S3 の一番恐ろしいところは、Firewatch S2 と同じく、爆弾のダメージはそれぞれ計算で同時被爆が起こる点にある。密集陣形の敵に爆弾4つ当てれば、ダメージは4倍まで跳ね上がり、ボス以外の敵はほぼ全滅するし、しなくても5秒間のスタンでフォローしやすい。物理ダメージは走行敵には通用しにくいが、W 自身の攻撃力とスキル倍率にサポーターのバフさえ加えれば、たやすく強行突破できてしまう。S3 の W がいるパーティーはいかに敵を集中させることが戦術の中心となる。基地スキル、昇進なし。訓練室に配置する場合、狙撃オペレーターのスキル訓練速度プラス 30%。昇進2、スキル特化3の訓練であれば、さらに速度プラス 65%。新上昇費プラス1。ラテラーノ勢と仲良くしてくれればいいんだが、何かさっき爆発したような。4、同じ役割における位置づけ。メテオリーテ。かなり仕事が奪われたと言わざるを得ない。一方、スキルのダメージ範囲で言えばこっちが上で、素質が乗れば単発ダメージでは W 以上の打点になる。対空優先の S2 もあり、しっかり長所を発揮できる部隊を作ってあげよう。シェーシャ。素質と S2 の攻撃速度デバフで、よりサポート寄りの性能をしているが、このコストでサポートすることはなかなかきつい。火力は星5相応のものであるため、使えなくはないが、どうしても霞んでしまう。白雪。術ダメージと減速でいい味を出しており、育成資材も軽く、就職先に困ることはない。マップ設計者の推しとして今後も活躍していくだろう。5、運用アドバイス。まずは基本運用です。戦術の目標を明確にしてからスキルを選ぶ。こまめにスタンを打ってサポートしてほしい場合は S1。雑魚が多めで陣形を強固にしたいなら S2。敵の波が明確で、ラッシュに合わせて一挙に殲滅する場合は S3。ヴァンガードは忘れずに。それではコンビネーションです。エリジウム。コストを乱し、敵の装甲を剥がし、狙撃オペレーターの攻撃速度を上げる。これ以上の贅沢は言えないが、なんと W と同じガチャで入手確率まで高い。W が出てエリジウムが引けてない人は、性能が完成されているので、75天井での交換を考えよう。ワルファリン。地雷のダメージは爆発時の攻撃力依存なので、ワルファリン S2 で強化できなくはないが、何より S3 とは相性がいい。そして敵の大量殲滅により素質の SP 回収で次のサイクルが短くなる。
ちなみに地雷はワルファリン S にターゲッティングされない。空、マゼラン、スズラン。空 S1、マゼラン S1 やスズラン S3 で敵を効率よく集中させられる。あとは W でまとめて爆発するだけ。対戦ありがとうございました。チェン、シュバルツ。どっちの S3 も事前に雑魚処理が必要。スタンの間、チェンの絶影ダメージは全部 W の素質が乗り、そして追加スタンもある。シュバルツの素質で狙撃同士が強化され、重装甲の処理でも頼りになる。ファイヤーウォッチ。爆弾の空白期間を互いに埋め合わせる。運用のコツ。S3 は基本同時起爆だが、特定の敵を長時間スタンさせたい場合、前もって弱い敵を削っておき、爆弾を放置してから撃破すると爆発のタイミングを早め、最大3秒プラス5秒のスタンが決められる。6、育成アドバイス。まずは育成優先度です。とりあえず昇進1にして S2 を習得させれば陣形は安定する。S3 でいいダメージを出したい場合、レベル50以上は欲しい。特化に関して S3 特化1で爆弾が3つから4つに変わるので優先度が高め。あとは使用感で S2 か S3 を上げるといいだろう。S2 のレベル7は通常攻撃4回、地雷1回。特化3は通常攻撃3回、地雷1回。特化1、2の間は地雷設置モーションで攻撃キャンセルが起こるため、やるなら一気に特化3にしたい。が、スキル火力がメインなのでそこまで気にする必要はない。ガチャ優先度。W と WD はどっちも強力なオペレーターなので 70% のピックアップを機にどちらか1体は引きたい。両方確保したいドクターはある程度の覚悟が必要だろう。1体が出た後の 35% はなかなか心が折れる。幸い300匹の天井があるので落とし玉は温存しておこう。それでは恒例の実況プレイのコーナーですが、アークナイツのエンドコンテンツと言われている機器契約を W や様々なオペレーターを使って33等級をクリアした動画をアップしています。字幕解説付きです。動画説明欄のリンクに貼っているのでそちらからご視聴お願いいたします。この動画に入れようか迷いましたが、キャラ紹介動画が30分超えそうなので一部だけ紹介します。はい、こちらが機器契約シーズン3ですね。上限等級の33等級です。ちょっとこちらの動画にね、入れようか迷ったんですけども、説明しきれないなっていうところもあって、ちらっとね、お見せいたします。こういう風にね、最大強化された、サルガズの雑魚敵なんかがね、いっぱいいるんですけども、こちらの処理ね、こういう大群も W の、S3 ですね。もう一気に被爆させて、タンクが抱えれる雑魚敵3人まで、一気にね、持っていってるというような感じですね。正直、これだけだったらちょっとわからないと思うので、続きが気になる方は、説明欄の方にリンク貼ってるので、そちらからご視聴お願いいたします。それでは、実機プレイ映像の紹介を終わります。本当に悠々自適ね。あんたがこんなところで無防備に寝てるなんて、あの時の誰でも想像できないわ。過去を忘れてしまえば、そんな楽になるものなの？ここまでご視聴していただきありがとうございます。では最後に W の大まかな能力指標図を紹介します。W、火力。S3 の瞬間火力が凶悪。同時被爆2でも十分な火力。S2 で空白機を有効利用。耐久。普通のステータスだが、長い射程で後方配置や素質で生き残りやすい。汎用。高い範囲ダメージで敵のラッシュを溶かす。地雷源で戦線補強も可能。補助。スタンの火力アップは現状短すぎる。地雷は自動発動で安定しない。特化。サポート入りでも強いが素で十分。特化性が低いことは悪いことではない。性能面の話はさておいて、序盤ストーリーや1の11ボスとして登場した時から W 推し。闇夜に生きるストーリーでもっと好きになった。そしてこのコーデを見て W、ヘドリー、イネスのやりとりが脳裏をよぎる。そんなドクターは何も考えずに出るまで回しましょう。それでは W の紹介を終わります。もしこの動画が良ければチャンネル登録やグッドボタンを押してもらえると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。